おはようございます。はい、真面目な台風情報ですね。このぐらい入れて、ちょうどね今台風の目が、ジャスト沖縄あたりにいる感じですね。雨自体は大したこともなく、まあ晴れてる人もほとんどいないんですけれども、やっぱりこの風ですよね。音聞こえるでしょうかね。結構ゴーゴー言っております。やっぱり突風が吹いたりするんでしょうね。朝11時からモノレールも止まりました。ですんで今日はまあ多分仕事会社の方はないのかなと思いますけれども、はい、ということでベランダにいる限りは大丈夫と。ベランダじゃない、部屋にいる限りは大丈夫と。このアンテナ見ると分かりやすいのかなと。まるで大宮の時の台風の時に、台風じゃない、地震の時みたいに入れてますけれども、この音とか聞こえるでしょうか。風の音でございます。はい、ということで真面目な台風レポートでした。